れで一回回してみて。だいぶ違いますね。で大きく息吸って。はい、OK、終わります。で大きく息吸ってください。吐きます。今日終わります。で大きく息吸って吐きます。はい、今日終わります。で大きく息吸ってください。吐きます。